それでは S2000 試乗インプレッション行ってみたいと思います。前期モデルの S2000 で走行距離がですね10万7000キロ、という感じです。まあこれぐらいのね距離は走ってても全然おかしくないかなっていう、走行距離ですね。でグランプリホワイト、結構今ねこの白がすごく人気なのでだいぶ値段上がっちゃいましたけどね、10万キロでこの店頭価格、本当ね 2,3 年前では考えられなかったですね。まあ、ぐんぐんこの先も多分上がってっちゃうので買いたい人は早めにって感じですけど、まあ高くなっちゃいましたね。でクラッチのつながりは、まあ、特に違和感ないですけど若干重くなってきてるかなって感じですかね。乗り心地なんかはね全然こうノーマルって感じです。ホイールがワークの17インチ入っていて、まあタイヤもねそんなに新しくないので、まあ、タイヤの硬さみたいなところはちょっと感じるかなっていう感じですかね。ちょっとエアコンを入れてみましょう。今日ねかなり暑いです。エアコンもでもねスッと涼しい風入ってきますね。ミッションは特になんか違和感なく入りますね。スコスコと劣化しちゃってるので風切り音が結構するんですよ。これはこれからガラスホロに新品で張り替えますので、まあ張り替えたら特にねそこら辺は消えるかなと思います。まあ特に何か違和感感じるようなところはないですね。とてもスムーズに乗れます。こうハンドルが若干重くなってきてるかなっていう感じなので、ここはちょっと要点検って感じかな。まあ大体電動パワーセなので、そこのねトルクを制御してるトルクセンサーというのがあるんですけど、まあそのあたりのねトラブルっていうのも結構 S2000 多くなってきてるので、まあ、大体がそこら辺が劣化してきたかなっていう時に出ますね。あとはもうステアリングギアボックス自体がねダメになるっていうケースもあったりするんです。まあその場合はねもう完全重捨てになっちゃったりするのでね、まあ、なかなかギアボックスダメになることないですけどね。以上、S2000 の試乗インプレッションでした。